国内最大の内航コンテナ船です。仙台塩釜港の集荷の促進や輸送力の強化が期待されます。仙台港に初入港したのは国内で運航する内航コンテナ船キソです。今日は港湾事務所や運航会社の関係者などおよそ10人が出席し、歓迎セレモニーが開かれました。キソは全長およそ142メートルで20フィートコンテナを1096個積むことができる国内最大の内航コンテナ船です。仙台港に去年入港していたコンテナ船の積載量は670個が最大だったため、コロナ禍で貨物取扱量が減少している仙台港での集荷の促進が見込まれています。ここを利用する荷主さん、または寄港する船舎としての手足になってですね、仙台港が活性化する、仙台港の利便性が向上するということで、ここの扱いが増えることに貢献できればなというふうに考えております。このコンテナ船は今後横浜港から苫小牧港の航路に就航することになっています。仙台港には週1便寄港する予定で、主にゴム製品や自動車部品などが輸送されます。